おはようございます2020おはようございます2024年1月23日火曜日の朝です。今日の体重は 64.80 でした。体脂肪率は 36.8% です。おはよう、ルッシュ。うわぁ、吹雪いておりました、今日は。わ、すごい。全然寒くなかったから、昨日は。こんな天気になってるとは思わなかったですね。でも今日もそんなに寒くないかもですね。山がほとんど。あ、こっちなんて何も見えないや。すごい天気でございました。そんなわけで今日がですね、ルスツリゾートの、出張セラピストのお仕事、1月は最後の日ということになります。一応私は明日ですね、バスでアビラ町の方に帰るんですけれども、今日はね、もうちょっとなんか楽しむことがないかなと思ってたんですけど、お散歩でも行こうかななんてのんきり考えてたんですけど、ちょっとひどいですね、天気ね。そっか、だったらちょっとことだけの早起きしていけばよかった。まあまあいいや、まずはまずは朝ごはん食べに行きます。今8時40分です。あれ、まず30分くらいしか経ってないのに、あ、晴れじゃないけど一瞬かな、一瞬止んでますね。なんだこれ。でもあっちの方は降ってるっぽいのであれ、あこちゃん晴れてきてる、晴れてくれそんな感じでお腹ペコペコなので、朝ごはん食べに行きたいと思いますよ。行きます。ブレックファースト200円、行きます。今日の朝ごはんです。今日は好きなだけ持ってきていいおかず、キャベツ、山菜、きんぴら、卵焼き、鮭、お揚げに何かを詰めて煮たやつ、マカロニサラダ、マケネとソーセージ、あとは納豆、おつゆはお揚げとネギとわかめ、白いご飯の上に漬物と梅干しのっけで食べます。ごちそうさまでした。すごい天気が荒れてきましたよ。それでちょっといいこと思いついちゃったのでですね、いつもだったらですね、セブンイレブンでコーヒー買って寮の方でゆっくりするんですけど、ちょっとアビララの方にですね、いつもパソコン重いから置いてってるんですよね。なのでちょっと一旦パソコンを取りに行ってきたいと思いますよ。行ってきます。アビララでパソコン一旦回収しました。そしてですね、寮に戻って出かける準備をしたいと思います。そして今11時です。じゃあ準備ができたのでですね、出かけたいと思いますよ。行きます。エリコロの動画、何をいいこと思いついちゃったかというとですね、いつもなんかご飯買ったりとかパン買ったりとかしてるのがここのルスツリゾートホテルの施設の中なんですが、その施設の中にですね、よさげなカフェがあることを発見してしまったんですよ。で、今日はそこでね、仕事をしてみようかなと思いますよ。行ってみます。じゃあこちらネイバーカフェでございます。こんな風にいろいろドリンクメニューがたっぷりあるので、ここでちょっとゆっくりしながらお仕事したいと思いますよ。あ、素敵、すごい広い窓。ちょっとケーキが食べたかったので、こちらベリー&ベリーとホットコーヒーのラージサイズで頼みました。見てこの景色、いいですね。今トイレ行ってきました。わあ、こちらのカフェすっごい落ち着くし、もうほぼ全員が欧米の方か、まあ外国の方ばっかりですね。日本の方いません英語しか聞こえてきません。そんな感じで、ちょっと結構もう今2時間くらいかな、もうちょっと経つんですけど、もうあと1時間くらい仕事したいんですよね。なのでおかわりしてもうちょっといようかなと思います。わあ、ここいいカフェ見つけちゃった。
今後使えそうですね。すっごい気持ちいい、ここ。すっごい久しぶりにそぎ立てにしました。なんかアーモンドミルクが売り切れだったのでですね、そぎ立てにしましたよ。いい景色見ながら。エリコロの動画、ごちそうさまでした。なんか位置関係がよく分かんなかったんですけどね、ここだったんです、ここ。そうで、よくよく見たらこのメリーゴーランドのところの上でしたね。あ、よかった、めちゃめちゃよかったです。で、ここにもなんかソファーがあって、ここでも普通に休憩できちゃいますね、景色いいところで。これテイクアウトはそこでして、ここでちょっとコーヒーだけ飲む、まあ仕事もやろうと思ったらできるかも、テーブルあるから。そんな風にいろんなところがまだまだありますね。本当に毎回来てるけど、毎回新発見がいっぱいでございます。じゃあですね、もうお昼の時間になります。今1時半くらいだったかな。なのでどうしようかな、なんか今いっぱい飲んだからお腹いっぱいになっちゃったんだけどな。社食今日なんか温玉キーマカレーなんですよね。迷っちゃう、どうしようかなどうしようか、今迷っております。ここ社食ですけど、やっぱダメだ、お腹いっぱいだから、セブンでなんか買って、まずはアベララに入っちゃいたいと思いますよ。寒い、風が冷たいです。行きます。おはよう、ベスティーンって言っても午前時間来てますけどね。あ、疲れた、すっごい風強くて息がしづらかった。はい、そんな感じなので、まずはアベララ入ります。アベララ着いた。よし、じゃあ今ちょうど2時なのでですね、準備したいと思います。なんか予約表見たら予約入ってましたね。よし、じゃあ準備します。エリコロの動画。昨日雪かきここねしてたんですけど、なんかもう本当はガラスで透明で三角のピラミッドのガラスの窓みたいのがついてるんですけどもう雪で真っ白になっちゃってる。あれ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 。そしてすごい吹いてますね。あそこだけちょっと青空が綺麗ではございますが、雪雲がすごくかかっております。はい、というわけで今日も一日が終わりました。ということで今日は体はやっててよかったっていうくらいですね、すごいお客さん来てくれました、ありがとうございます。ということでですね、一人でいる時にこれだけこなしたのが多分初かな。何が大変だったってですね、実は、オープンして1時間もしないうちに直接アベララのサロンの方に今できますかって来てくれたんですね、外国の方だったんですけども。で、次の予約があったんですけれども、間が、その時30分ぐらい間空いてたから、やったとしても空くから大丈夫かなと思って受けてですね、それでやって、でその後すぐまた次のお客さん入って、でそれで、気づいたらその後30分後にもう1名様お客様入ってて、要はお客さんとお客さんの間が、本当にですね、お着替えとかカウンセリングとかやるとですね、ちょっと結構若干押し押しになってくるんですよね。そうしたら、大体15分20分くらいでベッドメイクバーってやって、で
この辺とかも片付けたりとかしたりとか、わーって拭いたりとかして、で次のお客様をお出迎えしてっていうのを2人だったら準備しといてくれたりとか、いろいろやっといてくれたりとか、交互でこっちの部屋使ってこっちの部屋使ってっていう風にうまいこと、なんかできるんですけども、1人だとそれができなくて、できないわけじゃない、今日やったんですよ、できたんですけども、まあまあすごい、もうすっごいあっという間になんかバタバタっていう感じで終わりました。しかもですね、フルボディ60分プラスヘッドマッサージ40分とか、あとフルボディ90分、それとヘッドマッサージ40分とかの方が2名いて、でもう1名様は60分のフルボディだったんですけど、そんな感じだったんで、まあなんか長いスパンでこうずっとやらせていただいて、でもすっごい達成感、すっごい楽しかった。で1人はですね、日本の方だったんですけれども、2名様はですね、外国から来た方でございましてですね、1人が台湾の方なんだけども、住んでるのは香港さんかな、でも1人の方もフランス人なんだけれども、アメリカに住んでるって方だったかな。そんな感じで皆さん英語はお上手な感じだったので、ちょっと私の拙い英語も優しくコミュニケーションを取ってくれてですね、なんかちょっと意思疎通を頑張って取りながらですね、なんかもうでも気使わせちゃってる感じもするので、もうちょっと喋れるようになりたいなって思ったりもまた改めて思っちゃいましたけどね。はい、そんな感じでございました。でそれで、そう本当はお昼ご飯、食べてこなかったから、もしお腹空いたらセブンイレブンのブリトーとトマトジュースでも飲もうとか思って買っといたんですけど、まあ、食べれませんでしたそして夜ご飯はこのおむすび2個のやつと、もずくスープを食べようって思ったけど、食べれませんでした。ということでですね、もう今、最後のお客様結構遅くてですね、もう11時半過ぎちゃったところなんですよね。もう終わったのが、それでも10時半ちょっと過ぎくらいに帰られてですね、で、そこから集計表とかカルテ書いたりとかしてたら、なんだかんだで11時半、もう1時間経っちゃったんだ早いですね。そうで、洗濯も今回してきてるんですけれども、まだちょっとぐちゃぐちゃで、で私明日安平町に帰るので、もし明日出勤だったら、まあ、このまんまにして明日来てからやろうって思うんですけども、明日ももう実は予約入ってて、三国屋さんなんですけれども、早い時間に予約入っちゃってて、多分 何もできないだろうし、私明日帰るから別に今日寝なくたっていいやってちょっと思ってるのでなのでちゃんとね、綺麗にしてから帰ろうかなって思っております。なんかちょっと他にもいろいろ片付けたりとかしたいとかもあるのでですね、ただちょっと洗濯は乾かないから、洗濯物畳むのだけはお願いして、掃除機とかもかけちゃおうかなとかって思ったりとかしてて、そう、なぜなら私はこの後この動画の編集と、あとはアップロードというですね、作業があるんですが、もう今までの傾向だと、ですね、アップロードその時によるんですけどね、2時間とかかかったりするんですよそう、だからちょっとね、そのままアップロードしたつもりが、アップロード途中で失敗してできてなかったということが前にあったから、ちょっとそればっかりは避けたいからちゃんとね、アップロードをされてるのを確認して、皆様にちゃんと朝の6時にお届けできるように見届けたいのでですね、まあ、その間なんかいろいろお掃除すぐできるからいいかなと思ってます。しかもちょっとすごい動いたり働いたから、今もちょっとハイな感じになってるけど、後でガチーって疲れがベーンって出ちゃうかもしれませんけど、まあでも明日帰ると思えばね、全然大丈夫かなと思います。ちょっとね、この辺の食べ物全部は食べれないかもだけど、なんかちょっとつまみながらね、編集したりしようかなって思っておりますよ。はい、そんな感じでした。そう、な感じでしたな感じだったので、あ、そう、本当は今日すっごいいいカフェ見つけちゃったので、その話しようと思ったんだけど、もう今日いいや、なんか
すごいとにかく素敵なカフェ見つけて、また今度ゆっくりできるかなっていうの、一つのルストに来る楽しみができたので、また行きたいと思います。明日もしかしたら行くかもしれない。朝9時からやってるから、社食食べた後とかなんかちょっと寄って美味しく品飲んでって感じでもいいかなと思います。はい、そんな感じで今日はこれくらいにしておきたいと思います。最後までご覧いただきましてありがとうございました。ではまた明日お会いしましょう。